自然数とは何か。この問いに対する答えがペアの公理です。片ナットもペアの公理を満たしています。今回はそれを証明していきましょう。こんばんは、ボイスボックスのホワイトカルです。このチャンネルでは私のナレーションで様々な世界をご案内していきます。今回のテーマはペアの公理です。自然数の体系を特徴づける性質、それがペアの公理です。0は自然数である。各自然数に対して次の自然数が定まる。これらはペアの公理を作る主張の一部です。ペアの公理には帰納法の原理も含まれます。ある性質 P が0で成立しており、N で成り立つなら N+1 でも成り立つとします。この時、性質 P はすべての自然数で成り立つ。これが帰納法の原理です。一方ナットは O と S により定義される型でした。型ナットはペアの公理を満たすでしょうか？もちろん満たしています。しかし、これは自明なことではありません。短いですが、証明が必要になるのです。今回は、型ナットがペアの公理を満たすことを一つ一つ証明していきましょう。ペアの公理の内容。まずは証明したいことを整理しましょう。形式化された主張を確認しておきます。一つ目の公理は0が自然数であるということです。二つ目の公理はナットからナットへの関数があるということ。この0と S の満たす性質が重要です。三つ目の主張はすべての X に対して Sn は0と異なる。四つ目の主張はSn=Sm ならば N=M です。この性質は S の単写性と呼ばれます。最後、5つ目の主張は帰納法の原理です。この内容は少し複雑なので式も少し長くなります。順番に見ていきましょう。まず1行目はこの命題が任意のアンサンブルについてのものであると述べています。つまり、任意の P について以下が成り立つという意味です。どのような命題が成り立つのでしょうか。2つの矢印に注目してください。これは2つの条件が成立するときに3つ目の条件が成立するときの書き方です。ここで1つ目の条件は P0、すなわち0に対して P が成立する。2つ目の条件は Pn ならば Psn。N の時 P が成り立っているならば N+1 の時も P が成り立つ。これがすべての N について成立する。こういうことを意味しています。P0 と Pn ならば Psn という2つの条件から3つ目の条件が導かれます。それはすべての N について Pn が成り立つというものです。形式的な文章は分かりにくいかもしれません。しかしこれは非常に自然な主張です。P0 が成り立っているとしましょう。さらに Pn から Pn+1 が成り立つとします。特に N=0 の時は P0 ならば P1 です。よって P0 から P1 が導かれます。同様に P1 ならば P2 が成り立つので P1 の成立から P2 が導かれます。P3 や P4 以降も同じように導けます。このように P0 と Pn ならば Pn+1 という2つの条件からすべての N について Pn が成立する。これが帰納法の原理です。今述べた主張の形式化が先ほどの式になります。一見すると当たり前に思える主張にもロックでは証明が必要です。むしろ当たり前すぎてかえって証明しにくい事柄です。しかしこの命題にはちゃんと証明がつくのです。後で説明することですが、その証明はある再帰関数を与えることによって行われます。帰納法の原理を含む
以上の5つの主張がペアの公理です。証明に入る前に少しだけ注意することがあります。0が自然数であることと関数 S の存在はロックにおいて証明を与える必要はありません。理由を説明します。ナットの定義を確認しましょう。ペアの公理の最初の2つの主張はこの定義の中に現れているのです。すなわち O はナットであることとナットからナットへの関数があることは定義の中で宣言されているのです。最初の2つの主張は証明の必要がありません。なので証明するのは後半の3つになります。次のセクションではいよいよ証明に入りましょう。それでは証明を始めましょう。まずは3つ目の主張です。これは Sn は0と異なるというものでした。これは3個のタクティックで証明できます。まずプルーフで証明を始めましょう。ゴールに証明したい命題が表示されますね。アンフォールドノットを実行して定義でノットを書き下しましょう。イントロ nh で仮定を上に移します。ここで h は成立しない仮定ですね。このような場合はディスクリミネイトでゴールを消去できます。以上で証明が完了しました。次は4つ目の主張です。これは S の単射性でした。この命題はすでに証明が登録されています。プリントイコールアド S で確認してみましょう。型の部分を見るとちゃんと単射性の証明になっているのがわかりますね。F イコールとナットプレットについて確認しましょう。チェック F イコールを実行します。応答を見れば F イコールがどのような命題かわかります。X イコール Y ならば FX イコール FY。等しいもの同士は関数で移した後も等しいという意味です。気になる人はプリント F イコールで証明を確かめてみてください。次はナットプレットです。これは SU が渡されるというを返す関数ですね。F イコールにナットプレットを渡してみましょう。F の部分がナットプレットに変わりましたね。さらに応答の X イコール Y の部分が SN イコール SM になったとしましょう。この時矢印以降はナットプレット SN イコールナットプレット SM になるはずです。さらにこの両辺は計算されて N イコール M になります。よってイコールアド S の出力である F イコールナットプレット H の型は N イコール M です。関数が与えられたのでこれで S の単射性が証明できました。最後は機能法です。この証明は NAT インドに登録されています。興味のある人はプリント NAT インドで確かめてみてください。ここでは同じ型を持つ関数を定義してみます。関数の入力はアンサンブル P、P0 の仮定、Pn ならば Pn 足す1の仮定、任意の n に対して Pn の部分は入力 n から出力 Pn に反映させます。出力は n の倍分けで決めます。n が0の時は h0、出力の型が P0 で一致していることに注意してください。n が SU の形の時は h に u と型が PU となる項を渡して出力にします。型が PU となる項は再起呼び出しによって実現されます。機能法の仮定で n の場合の成立を仮定しているのに近いですね。以上で NAT インドが定義できました。チェックを実行してみると確かに NAT インドが機能法を表す命題になっていることがわかります。以上、NAT がペアの公理を満たすことの証明でした。いかがだったでしょうか。カリーハワード対応の考え方を使う箇所があってややこしかったですね。自然数の基礎付けというよりロックの言語仕様のような話だったかもしれません。今日はそんなちょっと不思議なロックの世界を少しだけ覗いてみました。この明かりが誰かの夜を照らしますように。
また、幸代の灯火の下でお会いしましょう。